ね、珍しいね、強引に入ったんだな、ティーちゃんがチョピがいるところに。ティーちゃん、ねえ、何その手、リラックスしてチョピ狭くない？狭くない？はい、昔からね、このチャンネル見ていただいている方は分かると思うんですけど、一つのクッションにですね寄り添っている光景って非常に珍しいんで、今ね緊急で動画回しておりますちょっと行ってみたかっただけだけど、チョピー、チョピーなんかちょっと戸惑っとるような感じがするけど大丈夫？ティーちゃん、また強引に入ってったの？ティーちゃん、チョピーのそばがいいんだよな、ティーちゃんな、なんだかんだっつってな、チョピーのこと大好きだもんね。チョピーはまんざらでもない？パンねえあったかいだろ、でも二人でそうやって寄り添ってるとねえ、あったかいよね、ねえティーちゃん。はい、というわけでね、多頭飼いされてる方のお家だとね、あんまり珍しくないことかもわかりませんが、まあ、チョピなけではね、こういう光景非常に珍しいので、ちょっとね撮影してみました。お風呂から上がったらこの状態になっていたので嬉しかったです。仲いいね、あんたたち本当はね、仲いいね、ね。年の差8歳を乗り越えて仲いいね、ね。このまま寝る姿が見れたら嬉しいなと思い、タイムラプスでカメラを回してみました。薄目で様子を確認しながら自分も寝たふりをしています。そばで寝たふりをすればすぐに眠くなるはずだと思うのですが、うまくいくでしょうか。ティーナはだんだん眠くなってきましたが、チョッピさんが視線を外しません。うとうとし始めたので、これなら仲睦まじい姿が撮れそうだと思ったその時、あー出ちゃったか出ちゃったか、もう寝たふりすんの疲れたぞ、まマジでありがとうねなんだ二人して寄り添って寝る姿撮りたかったのに、ま疲れたまあ、そううまくいかんわな。ありがとうね、チョピ。チョピ、ここいで。ここいで。チョピ。チョピ、薄目で見てたんだよ、ずっと。ティーちゃん。ティーちゃんなんかうとうとしてたな。はい、というわけでね、二人寄り添って熟睡する動画をちょっと撮りたくてね、自分も寝たふりしてちょっと様子見てたんですけど、ちょっと今回は無理だったみたいです。それでは皆さん、またねー、バイバーイ。タイムラプスにしてね、ずーっと頑張って撮ってたのにな。残念。チャピー。ありがとうね。そば来たかったんだね。ごめんね。ありがとう。